シーケンス関数の使い方を勉強するのだ。シーケンス関数は連続する数字をずらと作るのだ。イコールシーケンス9列開始メモリ9は縦に何個並べるか、列は横に何個並べるか、開始はどこから始めるか、メモリはどれだけ増やすか。たったこれだけで数字がスキルして広がるのだ。これで表作りが超はかどるのだ。日付はダブルクオーテーションで囲むのだ。引数の違いを動画でチェックするのだ。列3列3開始値100総分値2 MOS 試験対策 MOS 試験でシーケンス関数を使う問題は関数を使って連続データを入力する問題、書式を変更せずに連続データを入力する問題が出題されることがあるのだ。キーワードは連続データ、連続番号、連続した日付、関数、書式を変更しない、丸日ごとの日付などがあるのだ。